皆さんこんにちは、弁護士の山上翔吾です。今回は契約書の文章のコツということで、契約書を具体的にこう書くときに文章どういうところを気をつけたらいいのかというので、特に注意していただきたい点をご説明したいと思います。契約書はですね、もう正直言うと弁護士に依頼して作ってもらうのが一番いいんですけれども、まあなかなかね、そういかない場面もあるかもしれませんし、企業の法務部などの方でですね、急いでこう自分たちで契約書を作らなきゃいけないという場面もあるかもしれません。そういう場合ですね、まあ、どうしてもここだけはちょっとね、押さえていただきたいというポイントがありますので、ご説明をいたします。特にね、2つあるんですね。1つは、1つの意味にしか取れないように文章を作らないといけないということがあります。これは本当に大事です。2つの意味とかいろんな意味が取れちゃったら、これトラブルのもとで裁判とかになって勝てるかどうかもわからないことになってしまって、契約書の意味もないことになってしまいますから、1つの意味しか取れないように、一生懸命考えて文章を作らないといけないということになります。例えば、甲は関東地区だけで商品を販売できるというような契約書の条項があったとします。そうするとですね、この関東地区っていう言葉、一体関東地方なのか、関東地方よりもうちょっと大きいところなのか、それよりも狭いのか、正直言うとちょっと分かりづらいところがあります。なので、関東地区なんていう書き方をしてしまうとですね、関東地方なのかどうかっていうことで争いが生じてしまう可能性があります。あと、首都圏ですね、こうは首都圏だけで商品を販売することができるというような契約書が仮にあったとします。でもこれも首都圏っていう言葉ですね、どこからどこまでなのか正直言って全然わからないですね。まあ、東京は入りそうだけれども、東京の以外のところはどこまで入るのかということが問題になってしまいます。ですので、こういった言葉っていうのは契約書ではもう使わない方がいいというふうになります。もし使うんであれば、定義という条項を別に作ってですね、例えば、本契約書において、関東地区というのは、関東地方プラス何県を言うとかっていうふうにちゃんと書いておく必要があります。そうじゃないとトラブルの元になってしまうということになります。で、例えばじゃあこれ関東地区とかね、首都圏という言葉をあまり使わないたくないというか、じゃあもうどうするかというと、もうはっきりですね、こういうのは使わないで、まあ、ちゃんと関東地方とかね、こうですね、関東地方の書く、もう本が関東地方と書いた方がよっぽどいいかなというふうに思いますし、さらに明確にするんであればですね、もうね、県の名前を、都道府県の名前をビシッと書く方がいいかと思います。それから次のポイントとして、誰が誰に対していつ何をしなければならないかというのをはっきり書くということが大事になります。契約書っていうのはですね、まあ、いろんな用途で使われるんですけど、主に当事者のですね、権利と義務を規定するんですね。甲と乙がいた場合、甲は何をしなければならないのか、乙は何をしなければならないのかということを明記します。こういうのをはっきり書かないと、最終的にじゃあこの契約書に基づいて、乙さんこれやってくださいって言ってもですね、いや、はっきり書いてないからできませんよとかね、はっきり書いてないから裁判も勝てませんみたいなことになりかねませんので、ここのことをちゃんと書かなければならないということになります。ちょっと極端な例ですけど、ただ単に契約書にですね、金100万円を支払うって書いてあったとしますね。この言葉だけしか書いてなかったとしたら、一体誰が誰にいつまでに払うのかっていうのは全然わからないことになってしまいます。ですので、こういう書き方ではなくてですね、まあ、これ本当極端な例ですけど、この金100万払うっていうのはですね、これじゃ意味がわからないので、ちゃんとここにですね、こうはおつに対して、すみません字が汚いですけど、甲は乙に対して、例えばですけど2020年ですね、何月何日、までに、法律用語でね、よく限りっていう言葉もね、2020年何月何日限りとか書くことがあります。これまでにっていう意味なんですけど、まあ、までにでも全然いいと思います。2020年何月何日までに金100万円を支払うというふうにした方が、はっきりするということになりますね。まあ、もちろん契約書によってはですね、口座、振込口座を指定したりとか、さらに振込手数料はどっちが、ね、負担するとかっていうことも書くことがあります。まあ、こういうふうにはっきり書かないと、意味がない契約書になってしまいかねませんので、ここも注意していただく必要があります。まあ、主にね、本当に特に大事に注意していただきたいポイントというのはこの2つになるんですけど、よくですね、日本の契約書で見られるのがですね、最後に、記載がない事項は双方協議するって書いてある契約書が、まあ、あるんですけど、まあ、別に書くこと自体はね、これを書くこと自体はそんな悪いことではないんですが、契約書っていうのはですね、基本的にはトラブルを未然に防いだりとか、紛争になった時どうするのか、どうやって解決するのかっていう問題をはっきりさせるものなので、記載がない事項は双方協議するって書くのはあまり意味がないことかなというふうには思います。
では今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。